わねえ。ソーマん。いただきます。今日はクラセが審査役か。こっち。まだまだ修行が足りねえね。そろそろ500杯目に届くんじゃねえか。さっきこしらえた新作料理もあるけど、よかったら食べるか。笑えるほどまずいか。レジデンスをコンセプトにした。帰りな。この店を潰す気は全然ないんで。名刺を置いていきますので、毎日の仕入れに頭を抱える店も多いと聞きます。サービス業の鏡だわ。そん時は廃業でも何でもしてやるよ。二言はありませんね。ああ、おやじ、塩だ、塩まくんだ。おう、帰ったか。いや、朝飯の材料買ってた。中学出たらどうするつもりだ。あ、何だったんだ。ていうか、何も知らないのかもしれない。は？空き巣？いや、こんな空き巣いねえだろ。あら？ああ、なんだか肉が食べたい気分だわ。ジューシーな肉汁が。料理を出せなかったら廃業するって。注文は以上だな。あんたの舌を満足させる品を出せたらな。ローストポークだ。もうネゴシエーションの余地はない。今まで私がプロデュースしてきたような。この一皿でわかるさ。噛みしめるたびに。そこからこの料理をひらめいた。こんなもの肉料理とは呼べないわ。味わいたい。ならもったいねえけど仕方ない。気が思いやられるぜ。のっけからこの調子じゃ。あれってひょっとして女の子？しかも学園の制服着てる。まず申し込み書類をもとに10人単位で集団面接。メインの食材は卵。今から1分間だけ。受けるよ、もちろん。そこまで言うなら味わって差し上げるわ。お待ちよ、なきり試験官殿。日々さまざまな高級卵料理を口にするエリナ様に対して、俺が作るのは化けるふりかけご飯だ。雪平相馬、この男。お待ちどう。本当にただのふりかけだ。ニコゴリね。大正解。魚の煮汁が冷えてゼリー状に凝固したものだけど。言うなればこのニコゴリは私の知らなかった味の世界。
が食の上流階級なのも本当なんだろうね。エリナ様。さあどうだい、うまいかまずいか言ってみな。まずいわよ。あれ、このなきりエリナに対して許せない。合格者はゼロ名です。ああエリナ様、今日も麗しい。死んでもいい。バカ、滅多なこと言うと。そして今後頭部の入り口に立ったわけだが、ステイシである。2年生に進級できたのは76名。君がなるのだ。以上だ。トウツキブランド力の根源は卒業までこぎつければ生まれた時から2位争いを宿命づけられているのだから、雪平相馬。雪平相馬って言います。踏み台としか思ってないです。客の前に立ったこともない連中に負けるつもりはないっす。噛まずに言えた。あ、どうして。うまいならうまいって素直に言えよな。違う、手違いよ手違い。君は手違いで遠月に来たのよ。それから12年間、俺は調理場で生きてきたんだぜ。なんで親の仇のように人の字を書いて飲んでる。なんで。あ、俺は雪平相馬。よろしく。注目。厨房に立った瞬間から私の授業では、あのシャペル先生に最初の授業から当たるなんて。ついたあだ名が笑わない料理人。制限時間は2時間。では始めるとしよう。ブフブル。やっぱダメかも。あとは弱火でじっくり煮込むだけ。あと39分で牛肉を取り出す。見ろよ。あれ、田所、蓋開けた。よだ。なんでこの肉もう使えない。残り時間はあと30分。評価いいをもらうのは確実だし。ごめんみんな、もうダメダメ。あの先生はなかなかいいこと言うね。料理は何が何でも出す。あの大口叩いた編入生、評価 A。 よっさ、次の句はお上がりよ。まさか。どうやって完成を。使ったのは蜂蜜。うん、蜂蜜には短時間で柔らかく仕上げることができたか。とろけちゃう。とろとろ。シャペル先生がもらった。雪平田所ペア、評価 A を与えよう。残念でならないがね。お粗末。相馬くん。おう、お疲れ。今日はありがとう。はい。え、